イニータイニー始まりました。お相手は振付や歌舞伎も三ツ橋真希と松原健史です。タイニータイニーはあなたの毎日に小さな喜びを届けていきます。小さな喜びがいつしか大きな幸せとなって人生を輝かせていく、そんなコンセプトでお送りしていきます。今回も私たち MC がハロープロジェクトのメンバーをゲストにお迎えし、音楽やパフォーマンスを深く掘り下げたいと思います。さあ早速今回のゲストをお呼びしましょう。この方です。アンジュルムの松本若菜です。松本若菜、2007年9月1日生まれ、神奈川県出身。2020年アンジュルムオンリーワンオーディション私を作るのは私に合格し、アンジュルムに加入。今回は料理がとっても上手な松本若菜を迎え、楽しいトークをお届けします。それでは早速お話を聞いていきましょう。まずはじゃん、頑張ってる ね。これは牧先生からの言葉だそうですね。どんな時に言ってくれた？そうですね、私はその花鳥風月の時も、あの今回のサファイアのコンサート のステージングもどちらも牧先生が担当してくださって、はい、てなので、うん、リハーサルではずっとお世話になってたんですけど、なんでその花鳥風月は私にとって結構こう一公演丸々っていうので一番大変だったコンサートではあったので、そんな時にこう牧先生に頑張ってるねってこう言っていただけて、もう本当になんて言ったんですかね、もうやる気がもう疲れた大変と思ってた気持ちもこの牧先生の一言で本当になんかもうよっしゃってなりました。あ、そう。はい、松本にしてみたら初めてのワンツアーが私と一緒で、はい、しかもアンジュルムではなく、はい、ハロープロジェクトのコンサートだったので、覚えることもいっぱいあったでしょうし、はい、もう初めてのことだらけなのに、はい、この怖い先生来ちゃって私こっちなんだって多分思ったと思うんですよ。やばい、私どうしてこっち花鳥風月の花鳥なんだろうと思ったと思うんですよ。でもその中で一緒にリハーサルをさせていただいて、はい、あの私松本の頑張りどころ知ってるので、うん、そうなんだ、うん、分かった、じゃあ松本はさ、それでそれでいいのって言うと、ダメですって言ってくれるんですよ必ず。じゃあどうするって言うと、じゃあでもこうやってやってみない、分かりました、じゃあそれでやりますっていう話とかしてくれて、で彼女テニスをやっていたので、例えば相手が打ってきたボールをどう返すか考えるよねとかって、そういう話とかしてね、はい、それを音楽やステージに当てはめていって、できるじゃんっていうところを最初に諦めないで、できるじゃんっていう自分をちゃんと自分で認めてあげないといけないからって言って、やってるうちに本人の頑張りがこう安定してきたっていうか、定着してきてくれて、弱音を吐かなくなったんですよ。先生ここ間に合わないかもしれない、歌が歌えないかもしれないって最初不安が大きかったんですけど、ちょっとじゃあやってみよう、とりあえずこれやってみよ う、じゃあこう来たらさ、この球は公開したいじゃんって言うと、そうですね、返したいですっていうやる気がこうみなぎってくるから、そこがパワーになってくれて、もうやっぱ頑張って、本当に頑張ってくれたんで、いや頑張ってるね、いいねいいね。で今回もサファイアではちょっと今までにない、あのなんていうんですかね、キャラクターのセリフを言ってみたりとか、パフォーマンスをしてみたりっていうステージがあるので、なのでそこがまたね、今回の頑張りどこだよね。はい、はい、もう今回はそこをもう全力で、もうそこにもう毎公演毎公演それをレベルアップできるように言っちゃいますね。はい、もう頑張ろうってもうめっちゃ決めてるので、ぜひ来ていただきたいです。はい、さあここで松本さんのことをよく知る方からメッセージをいただいてるのでご覧いただきましょう。若菜ちゃんはそうですね、アンジュルムの同期のメンバーで、すごくいつも遊びに行ったりもしますし、ご飯を食べに行ったり、あとはもう帰り道だったりで、すごくこういろんなお話をする仲なんですけど、なんか普段しっかりしてるように見えることがこう多いんですけど、なんかもちろんしっかりしてる部分もあるんですけど、その中でこうちょっとほんわかした部分だったり、食べ物が大好きなところがすごくこう可愛らしいなと思って、お弁当を自分で作ってきていた時があって、それがすごくこう自分で料理をして、自分でお弁当をリハーサルに持ってきて食べていたっていうのが、すごくなんか自分で料理できるのってすごいなってこう思いましたし、あの私も若菜ちゃんのお弁当を食べたいなって思いました。そんな若菜ちゃん の、あのパフォーマンスの面で言うと、若菜ちゃんはこうデビューした最初の方から今まで、もうずっとこう最初からすごくスキルが高くて、歌も上手だし、ダンスもこう
自分ですごくこだわって練習していて熱心にこう取り組んでいる姿が印象的だったんですけど、まかなちゃんはこういうところはどういう歌い方をしてるんだろうとか、そういう部分でこう参考にしたりさせてもらってます。そしてまかなちゃんはその学校では結構弾けてる面もあるっていう風に聞いたので、ぜひそれをこうスタジオでもお見せしてほしいなと思います。はい、以上川名凛でした。今川名に言われてましたけど、スタジオで弾けてほしいって言ってたから、はい、楽しく弾けていきましょうよ。はい、ちょっと頑張りますね、弾け。それは待って、頑張んなきゃいけないの？いや、そうですね。いや、弾けてる、そうですね。なんか、でも中学生になってからは結構落ち着いちゃったかもしれないですね。ちょっと待って、まだ中学生でしょ？小学校の時は弾けてた。小学校の時は結構、うん、すごいぶりっ子になったりとか、うんうんうん、なんかもうずっとなんだろうな、テンションが高かったですね。よし、じゃあそのテンション高さを思い出して今日はやっていこうかな。はい、はい。で、今ほら川名が同期じゃないですか。はい、でもう一人の同期の為永と3人は今どんな感じで一緒にやってるの？今そうですね、うん、でも加入してからもう、はい、まあ、最初はこうやっぱ2人がこう今は高校3年生で、加入当時は高校2年生で、私と4歳違って、はい、で実際に私の姉がいるんですけど、うん、姉が高校2人と同い年で、だから本当に2人がお姉ちゃんみたいな感覚でなったんですけど、最近とかになると離れてることに変わりはないんですけど、すごくこう話しやすくて、距離感が縮まったってことかな。そうですね、いい意味でこうすごい年齢差とかを感じなくて喋りやすくって、本当にこう2人はなんか同期でよかったなっていうふうに思いますね。この間私その3人と一緒にエレベーターに乗ることがありまして、で、みんなでこう帰ろうって言って、ちょうど出ていくときにリハーサルから出て、リハーサル室から出ていくときにちょっとエレベーター一緒になったんですけど、最初に松本が傘持ったって言った瞬間がちょっと私的には都合で、2人がああ忘れたみたいな、誰がお姉さんなのかってしっかりしてるんですね。もうそう、その辺では松本ちゃんとしっかりしてるねって言って、みんなが2人で笑ってたんですけど、傘取りに行った2人とかがちょっと面白かったですね。そうですね、基本的にこうスタジオとかでレッスンがあった時とかも、うん、こう私は結構着替えとか支度とかもすごい早くて、こうレッスン着とかもうリハーサルとかも終わっても割とこうすぐにこう服着替えて、よし荷物まとめて帰りますみたいな感じなんですけど、2人はレッスン終わったらとりあえずまず普通に喋ってわーって喋ってて、でじゃあそろそろ着替えようか、あ、そうだ写真撮るんだって言って、私が荷物持ってる時に写真撮り出しますね。ほーなんでもう私はもうでももう普通に帰る準備満タンで、もう上着とかめっちゃ普通に着ちゃってるんで、写真撮れなくて2人をずっと待って、うん、でそこから2人は着替えて、よし帰ろうってなった時、一番まあ、大体そこでやっと帰れるんですけど、はい、一番ちょっと思い出深いと言いますか、うん、驚いたのは川名凛ちゃんがこう生写真とかにこう書いたりするじゃないですか、はい、こうイラストとかを、はい、そういうのがこう期限があって この日までに出してねっていうのが今日だったみたいで、うん、その日だったみたいで、こう写真撮って、もう結構もうこうスタジオこうレッスンが終わってから時間が経った、よしやっと帰れるぞってなったら、うん、あ、そうだ今日書き物が残ってるんだった、書いてこうって言って、そこから書き始めて書き始めて、え、松本待ってたの？待ちましたね、その時は。はい、多分2人は私的に思ってるのは、夏休みの宿題ギリギリまで残しとくタイプだなと。あ、そのタイプね。思ってます。はい、ではここからはタイニーテンショングラフのコーナーです。ゲストのアイドル人生におけるテンションの浮き沈みのグラフを見ながらお話を伺っていきます。それでは松本若菜のテンショングラフを見てみましょう。じゃん、比較的高めですね。そうですね、うん、なんかね、はい、ジグザグにはなってるけど高めのジグザグな感じがしますけど、はい、でオーディションを受けようと思ったのはそもそもどうしてですか？はい、もともと私はこうハロープロジェクトが大好きで、なんです。で、私が一番最初にこう最初のきっかけで好きになったのはモーニング娘さんの見てたんですけど、はい、でモーニングさんを見ていたらこうハロープロジェクト全体を知って、そこでスマイレージさん
をの映画を聞いて、映画ってあのかっこいいけど可愛いみたいな感じで、うん、すごくギャップが私は当時すごくこう衝撃を受けて、のはい、うん、そうなんですよ。可愛いけどすごいかっこいいみたいなのに、うんうん、こうそのギャップがすごくいいなって思って、それからずっとこうスマイリーさんアンジュルムが大好きで、うん、ずっとハロープロジェクトが大好きで、こう自分もいつかこうハロープロジェクトの一員になれたらいいなって思っていたので、うん、こうアンジュルムのオーディションが開催された時にもう絶対にこうなりたいって思って受けましたね。アイドルになりたいって伝えた時、家族の反応は、はい、そうですね、私がこうアンジュルムのオーディションを受けたいって言った時は、うん、家族がこう若菜がやってみたいんだったらこう応援するから一回こうせっかくの機会です、こうオーディションを受けるっていうのもすごくこう、うんうんうん、なんて言ったらいいんですかね、一度あるかないかのこう挑戦ではあったので、うん、せっかくだからやってみなっていうふうにこう背中を押してくれました。加入したのがちょうど真ん中、その時すごいテンション上がりそうですけど、はい、なんか冷静ですね。そうですね、最初は冷静で、はい、いや最初アンジュルムに加入した時にずっと憧れのグループだったので、うん、それも憧れのもうずっとテレビで見ていたような先輩たちが、うん、こう自分の目の前で今こう一緒に会話活動してるっていうのに、うん、もうすごくなんて言ったらいいんですかね、やっぱこうちょっとこう加入して時間が経ってもやっぱまだこう先輩に会うと、あアンジュルムだって、まだ自分もアンジュルムなのにやっぱこうファン目線といいますか、うん、っていうのがまだ全然11月はこう実際にそのなかなかこうすぐにイベントとかっていうこともなかった、活動があったわけでもなかったので、うん、最初はもう本当にこう自分が、うん、アンジュルムで一緒にこう一員っていうよりはこう自分がなんかファンとしてアンジュルムの先輩方のそばにいるみたいな感覚でしたね。おで2020年同じ11月に3人でのレッスンが始まった。はい、はい、そうです。あの加入してすぐはダンスレッスンだとかを、はい、あとボイトレとかそういう基礎的なことをやっていたんですけど、うん、まあ、なんかこうレッスンっていうのもこう大きな鏡とかを使ってダンスをするっていうのもやったことがなかったので、うん、こうなんか自分がこうアイドルになって、うんうん、今こうレッスンしてるんだなっていうのをこう実感、はい、して、なんかすごいステージに立つための準備をしてるんだなっていう実感が湧いてきて、すごくなんかやる気が なんでちょっとこう上がった感じですね、はい、テンション上がってるって感じですね、はい、でさらに上がるのが2020年12月、はい、初ステージ、はい、これはあの船木さんの卒業のコンサートだったんですけど、うん、起承転結っていう武道館の公演で、ね、初ステージが武道館ってすごいですね、はい、もう最初聞いた時にもう本当にえ、初が武道館なのみたいな、うんうん、すごい衝撃的で緊張すっごくしたんですけど、うん、まあ、こうリハーサルの時からこう360度のステージで、はい、こう最初からこうバイチとかも移動とかも初めてだったので、うん、もうすごく大変だったんですけど、こう46億年ラブをこう全員でこう11人でパフォーマンスしたんですけど、11人でパフォーマンスした時に改めて、ああ自分アンジュルムになったんだなっていう実感が湧いて、さらにテンション上がったなって感じです。なのに2021年2月の冬のハロープロジェクトコンサートではなんで下がっちゃったの？そうですね、これはあの、うん、川名凛ちゃんがタイニータイニーで話していたのもそうなんですけど、こうして最初、そうですね、なんか途中でこうミス、いかにこうミスしないかみたいなところになっちゃった時があったんですよ。こうパフォーマンスをこう楽しむとか、こうファンの人にいいものを見せるっていうより、なんか自分がミスしないみたいな、こう安定、なんて言ったらいいんですかね、こうセーフティーラインみたいな、こうそれぐらいで OK みたいなこと。そうですね、なんかこうすごいちっちゃいくまとまってしまったといいますか、っていうので、こう竹内さんがなんか少しもっとこうなんて言ったらいいんですかね、もっと向上心持ってやっていった方がいいよみたいな風に言ってくださって、うん、それで、まあ、なんか改めて頑張ろうと思ったところですね。あの今失礼ですけど何歳になる、はい、何歳ですか？私今13歳です。13歳で小さくまとまるとかって僕13歳の時そんなこと考えたこともないし、そ
そこがもうだからやっぱり最年少とはいえやっぱりねこうしっかりしてる、しっかりしてる部分なんですかね。はい、そんな中さらにちょっと落ちちゃうんですね。それだってさ、そこでハロープロジェクトのコンサートで竹内に注意されて、はいはい、あ、そうだ、自分たちやらなきゃいけない、頑張らなきゃいけないと思ってやったのに、どうしてまた下がっちゃったの？あ、一応、うん、それは やりきったとするじゃない？やりきって、うん、その後こう竹内さんにもアドバイスをいただいて、うん、ハロープロジェクトコンサートをよく終わら、はい、自分の中ではこう、はい、いい形で終わりました、はい、ツアー一つは終わりました、ツアー一つ終わって、はい、で次こう花鳥風月が始まるよってなって、うん、でこの花鳥風月の時に花鳥風月だけじゃなくて、うん、一緒にひなフェスと、はい、あと新曲と、うん、あとファンクラブイベントもこうやらせていただいていたので、うん、こう覚えることの量があまりにも多すぎて、そして何から手をつけていいのかも分からなくて、うん、もう大変すぎてもうやばいってなって、もうテンションやばくなりましたね。その何が大変でしたか？そうですね、私は、まあ、いろんなことが初めての経験だったと思うんですけど、はい、やっぱ振り覚えとかがまだ全然こう先輩方に比べてもう遅くて、うん、もう一曲にもう何分も何時間もかけてやっと歌わりダンスを覚えて、でもそこにこう倍リハーサルをして倍値がついてとか、そうですね、こうパフォーマンス面とかも磨いていかなきゃいけないっていうので、もうなんかやることいっぱいでこうどうしたらいいのかわからないみたいな感じで、もうテンパってしまいましたね。そのテンパってしまってこう脱出するきっかけみたいなのはありますか？脱出できたみたいな、そうですね、脱出できたっていうのは、うん、もう実際にもうすごく大変で、こう大変でこうやばいやばいっていう風になってた時に、うん、でもそれでもやっぱこう自分に自信つけるためにもうそれはもう練習しかないなと思って、家で何度も何度も練習して自信をつけて、でよしステージ頑張るぞってなってステージに立って、やっぱでもステージはやっぱ本当にすごいなって、こうファンの方の声援とか、こう自分がこう実際にパフォーマンスしてるとやっぱ楽しいって思いますし、やっぱそうなった時にこうテンション上がったり、こう頑張ったなって思える瞬間ですね。そっからドンと上がりましたね、はい、同じひなフェスがそんなに上がった理由は何ですか？はい、これはあのひなフェスの時に、はい、あの大器晩成の落ちサビを歌わせていただいたんですけど、うん、あのすごくこの落ちサビは なんて言ったら最初村田さんが歌っていて、その次に上國料さんが歌っていたんですけど、はい、こう私がこう受け継ぐみたいな感じになって、すごく難しいパートで、こううまく歌えるかなって不安で、こうギリギリまでこうディレクターさんに こういう風に歌うでいいですかねって、今私の歌どうですかねって聞いたりだとか、こうそれこそ為永しおんちゃんとか川名凛ちゃんとか、こう同期のとか先輩方にも大丈夫ですかねってギリギリまで本当確認していただいて、不安で不安で緊張でっていう状態でステージに立って、でもこう歌ったらこう歓声は出せない状況ではあったんですけど、こうサイリウムをたくさん振ってくださったりだとか、あとまあ先輩方が後ろですごいニコニコで、あの若菜ちゃんよしみたいな風にこう後ろからやってくださったのとかで、もうテンション上がりましたね、うん、今のところ一番上がってますもんね、うん、はい、最高、はいはい、そこからまた一気に落ちちゃいます。あら、はい、足の怪我、はい、これは花鳥風月の時に一度こう怪我してしまって、はい、ね、あのダンスができなくて歌唱のみのパフォーマンスになってしまった時があったんですけど、うん、その時に歌唱のみになってこう立ったるだけで、こう上半身だけでのパフォーマンスをするってなった時に、はい、こうやっぱダンスっていうのは体全体を使ってやるものなので、うん、足が動かせないとうまくつながらなくて、うんうん、なのでなんか振りが自分で やってる最中に分かんなくなってしまったりだとか、あのこうダンスに今度気を取られすぎて歌の方に意識がいかなくなっちゃったり、なんかすごい自分のことで精一杯になってしまって、こうステージを楽しむことができなくなってしまって、うん、もうどうしたらいいの、なんか全然楽しくないなってなってしまいましたね。でもその時に竹内からまたアドバイスをくれたんですよね。はい、そうですね、うん、なんか竹内さん
にこう今こう結構足を怪我しちゃったりとか、うん、あとこう新曲のことで振りが覚えられなかったりだとか、そういうのでなんか全然うまくいかないんですっていう風に言っていたら、竹内さんがそこはもう先輩も誰しもが通ってきた道だから、こう焦ることはないし、こう大変だなっていうことがあったら先輩たち頼っていいんだよっていう風に言ってくださって、それで私もこうすごく気が楽になったと言いますか、気負いすぎずにこう自分のこう楽しむことをこう優先に頑張ろうっていう風に思いました。なるほど、はい、そこから一気に上がります。はい、2021年5月花鳥風月完走。はい、もう大変で大変で、うん、もう大変っていう花鳥風月大変っていうのが一番最初に出てきちゃうぐらいすごく私にとってこうなんて言ったらいいんですかね、大きなツアーだったんですけど、そんな花鳥風月も無事こう完走千秋楽を迎えることができてすごく自信になったっていうので、こうテンション上がりました。まあ、花鳥風月といえば同じ鳥チームだった笠原が卒業を決めましたけど、はいはい、聞いた時はどんな感じでした？そうですね、最初聞いた時はすごく驚いて、なんかもっと一緒に活動したかったなっていうふうに思ったんですけど、こう笠原さんが次こうやりたいことがあって、うん、この次はこれを頑張りたいんですっていうふうに話してる姿がすごくかっこよくて、なんか次の目標に向かってこう歩もうとしてるこう笠原さんがすごくこうかっこいいなって思ったので、こう笠原さんをこう全力で応援したいので、こう最後のコンサートもまでしっかりこう私もパフォーマンスを磨いて、こう一番いい形で笠原さんを送り出せたらなっていうふうに思ってます。そして2021年6月新曲発売。はい、私がこう加入してやっぱ新曲を出すっていうのは、こう自分の CD を出す、自分が入ってるこうレコーディングしてダンスをこう振りをつけてもらってミュージックビデオを出してっていう初めてのシングルですね。はい、そうですね、うん、初めてのシングルっていうのはすごく夢だったので、うん、こう実際に出すことができてすっごい嬉しかったです。そしてちょっと下がっちゃいますね。夏のハロープロジェクトコンサート、これちょっと下がっちゃった理由は何？別にダウンっていうよりはもう一回冷静になって落ち着いたよっていうような方が、現状維持、そうですね、いい、はい、夏のハロープロジェクトのコンサートを頑張っていきますよっていう意味で、はい、そうですね、一回落ち着きました。はい、はい、そうですね、夏のハロープロジェクトは花鳥風月は4つグループが分かれてたのが、はい、今回は2つなので前の倍の人数で今はやっているんですけど、こう人数が増えたからこそ、こういろんな先輩方のパフォーマンスを近くで見れるようになっ、こう見る機会が増えたので、やっぱ先輩方のパフォーマンスってすごくこうなんて言ったらいいんですかね、こうもう見入ってしまうので、だからこそ刺激をもらえますし、だから私ももっとそんなもう見入ってしまうぐらい私もこうかっこいいパフォーマンスしたいなっていう風に、こうなんて言ったら向上心とかこうやる気がすごく上がってて、今もすごい楽しいです。タイニーチャレンジ、イエーイ。はい、今回は何回で言えるかな早口言葉チャレンジに挑戦します。はい、早口言葉は私は多分得意な方だと思うので、こう1回で言えるように頑張ります、うん、はい、どうぞ。はい、おあやや親にお謝り、おややや親に親お謝り、おややや親に親おややばい、おあやや親にお謝り、おややや親にお謝り、おややや親にお謝り、おややや親にお謝り。なんかおややって言ってるような気がするんですけど、おあや、おあや、はい、おあやや親にお謝り、おあやや親にお謝り、おあやや親にお謝り、もうちょい、おあやや親にお謝り、もうちょい、おあやや親にお謝り。あ、惜しい。おあやや親にお謝り、うん、どうですか、うん、なんとなくよし、なんとなくよしな感じで、イエーイ。以上タイニーチャレンジでした。イエーイ。
続いてはタイニープレイバックです。このコーナーではハロープロジェクトメンバーが思い出の一曲を紹介してくれます。今回はどんな一曲なのでしょうか。ジュースジュースの稲葉真中です。今回選んだ一曲はスマイレージの同じ時給で働く友達の美人ママです。こちらの曲は2010年にリリースされたスマイレージさんの3枚目のシングルなんですけども、もうちょっと興奮が止まらない状態なんですけど、私本当にこの曲が大好きで、まあその好きになったきっかけというか、まず初めてこのタイトルを見た時に衝撃を受けまして、まあなんて言うんですかね、普通に考えてこういうタイトルの曲ってあんまりないよなっていう風に感じて、なんかつんくさんすごいなって思った一曲でもあるんですけど、で気になるじゃないですか、どんな曲なんだろうと思って聴いてみたら、ものすごくこうキャッチーで可愛くて面白くて、でその歌詞とかも恋する女の子の可愛らしい部分があったりだとか、なんかちょっとなんだろうな、こうもう何よみたいなセリフのところとかもあるんですけど、なんかこう私が今まで聴いてきた楽曲ではあんまりない感じで新鮮だったので、すごく好きになったっていうのが大きいですかね。で今回はミュージックビデオ、皆さんにも見ていただくということで、これは私何回も見ました。もうお家で、まあ、10年以上前の曲なので、当時私は、小学校の高学年ぐらいから中学生の頭ぐらいにかけてかな、もうずっと見てたんですけど、やっぱりその頃からアイドルっていう存在は意識していましたし、自分もなりたいななんてちょっとどこかで思っていた感じだったんですけど、でそのスマイレージさんが大好きになったっていうのがきっかけで、さらにハロープロジェクトが好きになったんですけど、まあそういった意味で私にとってすごく大切な一曲になっています。でミュージックビデオの見どころも本当にたくさんあるんですけど、なんだろうな、衣装が3パターンぐらいあるんですけど、まずピンクのみんなでお揃いの衣装の時はピンクなのにショートパンツなんですよ。なんかイメージ的にはピンクだとフリフリ可愛いスカートってイメージがあるんですけど、で今度水色の衣装の時はフリフリのスカートを履いていて、なんかそのコントラストが当時の私にはこうなんだろう、かっこいいっていう風に思って、あこういう感じでなんか衣装とかもなんだろうな、いろんな人がいろいろ考えて作られてるんだなとか、いろいろ研究しながら見ていた、ミュージックビデオですね。そしてもう一つがこう私服っぽい感じでみんなが帽子をかぶっているっていう衣装があって、で私のすごく好きなシーンもそのシーンなんですけど、みんなでわちゃわちゃこうくっついてなんだかだよみたいにカメラにこういう風にやるんですけど、なんかそれが今思うと、当時はなんか楽しそうで可愛いなと思ってたんですけど、今自分もミュージックビデオ撮影とかをしていただくようになってから改めて見たりすると、このタイミングでこうしてくれって言われてやってるんじゃない、こう素の皆さんの表情とか行動が見られるなと思って、そういう面でもそこの部分がすごく好きです。あとは辻のぞみさんが登場しているんですよね。もう止まらないですけど、なんかそれもすごくレアですし、なかなかないじゃないですか、なんか大先輩が出られているんだなって思うと、このタイトルになってる友達の美人ママ役で出演されていて、まあ、スマイレージさんのライバルみたいな感じで、こう窓拭きをすごいセクシーにしてるシーンとかも、まあ、すごいなんか素敵だなって思って見ていました。まあ、すごく好きな曲なので、私も20歳の大事なバースデーイベントの時に歌わせていただきまして、まあ、残念ながらそれが映像化されていないので、まあ、またいつかね、歌って踊れたらいいななんて思っているんですけど、その時には
あのスマイレージさんが当時こう世界一スカートの短いアイドルとして活動されていたので、私もミニスカートでこうガニ股でダンスを踊りたいななんて思います。タイニープレイバック、今回は私稲葉真中が選んだスマイレージの同じ時給で働く友達の美人ママをご紹介しました。ハロープロジェクト新メンバーオーディション2021、歌うことや踊ることが大好きな人、新しい自分を見つけたい人、ハロープロジェクトが大好きな人、一緒に活動していきましょう。あなたのチャレンジ待ってます。アンジュルムの松本若菜さんをお迎えしているタイニータイニー、ここからは映像を見ながらご自身のパフォーマンスを解説してもらいます。解説してくれるのはどんなパフォーマンスですか？ハロープロジェクトひなフェス2021アンジュルムプレミアムから大器晩成です。はい、これはあの大器晩成のこのイントロがなんかまさにもうこれからアンジュルム行くぞみたいな感じのこのイントロもすごく好きで、実際にもうこのイントロが流れた時からもう落ちサビのことで頭がいっぱいでしたね。しかもそれはこの落ちサビを歌うのは今回がこれ初めてだったので、ファンの方は全然知らないという状況なので、もうだから本当私、まあ、もしかしたら先輩方もこう少しあったのかもしれないんですけど、でも私はもう誰よりもそわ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 しながらやってたって感じ。もうこの感想の時はもうこれ走ってるんですけど、真ん中のステージにみんなで集まっていくんですけど、こうやっぱ息切れとかもするので、もうこの時は超不安でしたね。いやー、この時の熱気がすごく自分でも伝わって、ものすごい気持ちよかったですね。これあとこのあと今移動してるんですけど、後から聞いた話だと、ため流しおんちゃんがテンション上がりすぎて、あのバイチを忘れちゃったみたいで、それを川名凛ちゃんがため流しおんちゃんこっちこっちってやってるっていうのも少し映ってるらしいです。いや本当に私の中でこの曲が今まででも一番思い出深い曲なので、もう何回も言いました。この時があれですよね、アンジュルムとしてパフォーマンスするのも久しぶりだったんですよね。そうですね、はい、すごい大きいステージでしたし、ものすごい楽しいステージでした。の大きいさステージってさ、武道館以上な感じじゃない、そのセンターステージがあって、あっちにこっちにサブステージがあって、そのサブステージとか番号覚えの大変じゃなかった、どこに行けばいいんだ。そうなんですよね、なんかこうどっちがどっちなのか分かんなくなっちゃう。もうたまにもう本当それこそこうターンの振りとかがあると回って、どこってなるって、今私はどこみたいな、ね、今私はどこみたいな感じ、次はどこって感じになりますね。そうなんですよね。それで何か目印になるものも特にあったわけではないので、もう本当にもうそうですね、もうとりあえず体に染み込ませたって感じで、この振りを踊った時の左みたいな、ほう、そういう覚え方をしたのね。もうそういう風にしないと本当にわからないぐらい、もう自分がどこにいるかわからない感じなので、ひなフェスの時はこう家で練習する時も、もうなんかもういろんな方向を向いて家で練習して、お部屋の中に真ん中に立って、そう、真ん中に立ってこっち向いて、花道があってステージがあるぞってことを考えて、うね、はい、もうなんか壁に A、B みたいな、こう A ステージみたいな風にも書いたりとかして、もうそれでやってましたね。なるほど。はい、ではまたキーワードを出していきましょう。はい、じゃん。ドヤ顔。はい、ある曲での注目ポイントだそうですね。はい、新しいアンジュルムの新曲の、はっきりしようぜという曲で、私は最初のサビでこうセンターで
歌わせていただいてるんですけど、その時の振りがないんですね、フリーなんですよ。はい、振り付けというものがなくて、 そこはフリーで表現してくださいってことだった。先生にそこはもうフリーで、こう、まあ、歌をメインにしてほしいっていうのもあって、こうでもアピールはやっぱしなして全力でしたいっていうふうに言っていたので、もうだからこそこうドヤ顔で後ろで先輩方が歌っているんですけど、あのなのでその後ろの先輩方に負けないように、こう前で全力でドヤ顔で歌うようにっていうのを意識してます。ドヤ顔ってどんな顔？もうそうですね、もう顔からもう私を見てみたいな感じですかね。なんかやっぱセンターで歌わせていただいてるので、はい、やっぱ一番目につく場所ではあると思うので、うん、だからこそ絶対にもうこの時は私を見ていただけるようにと思って、もう圧がかかってんじゃないかってぐらい、こうドヤ顔で歌うようにしてます。なるほど。じゃあ、 あのカメラに向かって横から振り向いてドヤ顔でお願いしたいと思います。横から振り向いて、はい。可愛いドヤ顔ですね。ありがとうございます。さあ、では最後にこのキーワードです、はい、じゃん、理想像、うん、はい、どんな理想像があるんですか？はい、そうですね、私は今身長が145センチで、はい、なかなか伸びなかなか伸びないの？そうなんですよね。加入した時も145とかなので、半年経ってもずっと変わってないんだ。変わってなくて、うん、でもあの一応でも母が168センチあって、大きいですね。はい、でお姉ちゃんも、うん、結構中学2年生とか3年生とかになって伸びた。ぐんと。そうなんですよ。私結構こう親戚の方とかも結構身長とか伸びたのが遅い、成長が結構ゆっくりめだったっていう人が多いので、多分まだこれから伸びるのかなっていうふうに思いたいんですけど。楽しみですね、はい、来年になったら160センチになって、はい、ふわっと伸びる可能性ありますね。そうですね、160センチでこう、うん、私は結構なのでスカートとかの衣装が割と高い、確率が高いんですけど、うん、いつかこうなんかロングパンツとかそういう衣装を着こなせるぐらいこうスタイルのいいこう風にこう身長が伸びたらなっていう風に思ってます。ハロープロジェクト新メンバー2021、歌うことや踊ることが大好きな人、新しい自分を見つけたい人、ハロープロジェクトが大好きな人、一緒に活動していきましょう。あなたのチャレンジ待ってます。アンジュルムの松本若菜さんをお迎えしてお送りしてきたタイニータイニー、エンディングの時間となりました。松本さんからお知らせをお願いします。はい、アンジュルムの最新シングル、はっきりしようぜ泳げないマーメイド、愛されルート A は B が発売中です。そしてハロープロジェクト2021サマーサファイア&ルビーが開催中です。ではパフォーマーとしての目標も聞かせてください。はい、私はこう見ていて感動するぐらい情熱のあるあのパフォーマーになりたいなっていうふうに思ってます。はい、いいこと聞いた。はい、あ、本当ですか？うん、はい、私はこうずっとハロープロジェクトが大好きで、こうキラキラしている先輩方を見てこう私がこう勇気をもらったりとか、こうすごく笑顔にこうなったっていうのがあったので、私も同じようにこうキラキラしてこう誰かをこう勇気笑顔を与えられる人になりたいなっていうのと、そしてもう一つあの幅広いこう年代の方に勇気を与えられたらなっていうふうに思っていて、こう私はこう今中学2年生なんですけど、こう中学2年生だとこう大人の方だったらこう、あ、私は結構こうこんな中学2年生の子がこういうふうにやってるから私も頑張ろうっていうふうに思ってくださる方がこうコメントとかでも結構いただいたりだとか、あとはこう同い年ぐらいの子とかもこう同じぐらいの年の子が頑張ってるからみたいな風にこう幅広い年代の方に勇気を与えられたらなっていう風に思ってます。では最後にパフォーマーとして成長していくために1年間の自分に宿題を出してください。追い込みすぎないです。はい、はい、私は結構できなかったりこうどうしたらいいのかなと思った時に自分を追い込んでしまったりすることがあるので、そういう時はこうファンの方がこう楽しんでる私を見てこう楽しんでるんだっていうのを
こうファンの方が笑顔になってくれてる姿を想像してこう頑張りたいなっていうふうに思います。期待しています。はい、タイニータイニー、今回のゲストはアンジュルムの松本若菜さんでした。ありがとうございました。牧先生、今日は松本さんとゆっくり話してみていかがでしたか。もうね、松本と喋ってると自分がちょっとね、近所のおばさんみたいな感じで心配することが、今日はご飯食べたのかとか、はい、今日は何をしてきたんだとか、学校は行ったのとか、なんかそんなことを口うるさく聞いてる気がするんですよ。だからなんかダンスの先生っていう自分の感覚をちょっと忘れてるような気がするんですけど、それぐらいにちょっと今ちょっとなんていうんですかね、いろんな、逆に言うとダンスから離れたことも話せるようにはなったので、まあ、これからいろいろダンスのことも含めて、パフォーマンスのことも含めて話ししながら、こう松本の成長を見守っていきたいなっていうふうに思ってますね。松本さん、いかがでしたか。僕はね、今日会ってみてすごくしっかりしてる方で、自分が13歳の時何してたかな、何考えてたかな、ちょっとね、考えちゃいますよね。いろいろ考えます。で、このコロナ禍の大変な時期に、はい、彼女はアンジュルムに加入して、一生懸命頑張ってる姿を見ると、僕も頑張らないといけないなっていうね、そんなパワーをいっぱいいただきました。さあ、そして突然ではありますが、タイニータイニーは番組を休止させていただくことになりました。現状の形での配信は今回が最後となります。2017年に始まったこの番組、 MC を僕らが2020年に引き継いでから約1年、牧先生、振り返ってみていかがですか。いや、もうたくさん勉強させていただきました。で、あとメンバーと話することも、なかなかこう通常の現場では話できないことがお話できたりとか、それを皆さんにお届けできたことも、あの、一つタイニータイニーとして、あの、番組をやらせていただいて楽しかったなというふうに思ってます。松原さんはいかがでしたか。僕はね、牧先生とこうやって一緒に、もうおんぶに抱っこじゃないですけども、牧先生に全面的にね、いろいろとやっていただいたので、僕はおまけみたいな感じで、とんでもない、私こそもう寄りかかりっぱなしでしたね。いや、そんなことないです。すいません。でも本当に毎回あのゲストの皆さん あのいろんなパーソナルな部分をいっぱい聞くことができて、はい、僕自身の本当にね、肥やしになって、あの、さっきも言いましたけど、頑張っていかなくちゃなっていうふうに、あの、そんなふうに思う。みんなからいろんなものをいただきました。そしてもう一人、 MC の中島拓衣さんにもメッセージをもらっています。ご覧ください。中島拓衣です。ちょうどですね、コロナの時期に入るぐらい、2020年の2月3月ぐらいからですね、この番組タイニータイニーで MC を、始めさせていただきまして、僕みたいなですね、ロックを志している人間がこう MC で、最初のうちはですね、どんな会話しようかな、どんな会話で成り立たせようかなっていうことをいろいろ思ったんですけれども、やっぱり、あの、同じプロダクションの、仲間たちなので、ジャンル関係なくいつも楽しくね、つながっている仲間たちだってことで、そういう心配何もなく、とても楽しく、しゃべらせてもらうこともできましたし、そして、なんかこう緊張とかなく、みんなも出てくれた人も喋ってくれてたらよかったなっていう気持ちもありつつね、その辺も気持ちでなんか、つながれてたらいいなというふうに思います。今思い返してもすごく楽しい、そんな時間でございました。たくさんのスタッフ、そして牧先生、本当にどうもありがとうございました。またどこかで、皆さんにお会いできるようにしたいなと思います。本当に、1年ちょっとでしたけれども、中島拓衣でした。どうもありがとうございました。ということで、タイニータイニーを今までご視聴いただきまして本当にありがとうございました。またいつかお目にかかれる日を楽しみにしています。ということで、お相手は振付歌舞伎門三ツ橋巻と松原健史でした。さようなら。ありがとうございます。ありがとうございました。先生、ありがとうございました。ありがとうございました。